ショールームをご覧のあなた、こんばんは。乃木坂46の新内舞です。日付変わって12月24日になったんですか？いやー、クリスマスじゃん、イブじゃん。何、なんか今年早すぎて、なんかどうしたらいいですか？まあ、クリスマスっぽいことはでも一応したんですけど、なんかちょっとでもなんかほぼ24、25、明日、明後日はもう普通にお仕事なので、しかも25は M ステスーパーライブですので、皆さんよかったら見てください。私はクリスマスの感じをあまり感じることなくクリスマスが終えそうです。うん、でもね、クリスマスっぽいこと一応したっちゃしたから、まあいいんだ軽く。そう、おせちとかね、家族ね、年末年始。でもこのさ、30にもあるんですよね。今年最後じゃないんですよね。ギリギリまでやりますね、本当に。なんだろうね、あとは。そう、あ、この先日カウントダウン TV ライブライブに出演させていただいたんですけど、皆さん見ていただけましたかね。マザー牧場から中継させていただいたんですけど、すごくない？ 10 曲メドレーを日向坂ちゃんと一緒にやらせていただいたんですけど、日向坂の皆さんもあのライブ前なのにすごい乃木坂の振りを覚えてくれてありがたいなって思いましたし、にしても、ね、やっぱ10曲メドレーでやらせてもらって、プラス新曲もやらせてもらって、なんか本当に昔とかはなんか1分半とか尺がなかった時期とかがあったのを聞いてたから、ありがたいしすごいなーって思いましたね。うん、でもカラオケのね、トップ10、カラオケのランキングのトップ10やらせてもらったんですけど、でもカラオケで皆さんが歌ってくれるからこのトップ10のランキングがあるわけで、なんかすごい嬉しいなと思います。ねー、でもすごくありがたいし面白かったですよ。マザー牧場初めて行ったんです、私。マザー牧場行ったことなくて、すごく広かったし、あとなんかケータリングがね、なんかそのマザー牧場さんの出してるやつとかをちょこちょこなんかもらったりして、あったかいやつだったんですよ。しかもカレーとかあって、あ、豚汁とかあって、もうそれが嬉しかった。最近あったかいご飯そんな食べてないので、なんか、あー嬉しい、美味しいねって言いながらみんなでカレー食べました。焼き芋とかもあって、そう、皆さん焼き芋好きって聞いたんでって言って焼き芋用意してくださって、あー嬉しいって思いながら、ありがとうございます。そうそうそう、千葉でもすごく寒かったですけど、寒かったから私多分鼻赤かったんですよねもうほんと嫌だなって思うのが、すぐ私鼻赤くなるんですよ。泣いても鼻赤くなるし、寒くても鼻赤くなるし、なんかどうにかなんないかなって。なんかお酒飲んでも全く変わんない人いるじゃないですか。私めちゃくちゃ赤くなる人だから、なんか赤くならない人が羨ましいなって思っちゃうタイプなんですよね。だ、多分敏感なんだと思います、肌が。泣いても寒くても酔っても赤くなるね。え、でもこれはね、こればっかりは遺伝だからしょうがないんですよね。うちの母もそうなんですよ。しょうがないですよね。12月24日だって。でも今日、何、今日は皆さん誰と過ごしてるんですか？でもイブイブか、今日は。明日かな、明日の予定は皆さん何ですか？一応聞いときます。煽りですかって。あ、家族とですって人も、あ、アルバイトですって人もいる。わかるわかる。私もアルバイトしてた時は全然アルバイトしてましたよ。あ、誕生日の方もいるんだ、おめでとう。あ、彼女と過ごしてますっていう人もいる。くー、いいじゃんいいじゃん。まあまあそんな感じで、毎週水曜日のこの後深夜1時からラジオラジコショールームで同時生配信、乃木坂46のオールナイトニッポンのプレイ番組としてお送りしているこの番組、今週はこの後1時から番組本編に週替わりパーソナリティの
をパーソナリティとして樋口ひなちゃんを迎えてお送りするんですけど、このショールームでの事前配信番組では、自分が出たい番組をみんなで妄想してます。東京都中央区ジャイアント敦彦さんからです。僕が出てみたい番組はタモリクラブです。ただ好きなラジオを語るみたいな回に出て、これでお金もらっていいのって思いたいです。あー、タモリクラブか。そうね、なんか好きなのに特化してると強いよね、ああいう番組は。確かに好きなラジオを語る。でもこの人多分いろんな番組聞いてると思うし、多分いろんな番組をチェックしてるだろうから、すごそう。めちゃくちゃ語れそう。その時はもし出る際にはちょっとこちらの番組も宣伝していただいて、すいませんね、なんか逆輸入的な感じです。すいません、お願いします。はい、続きまして、東京都墨田区30歳の黒いパンさんからです。僕が出てみたかった番組はトリビアの泉です。ヘイボタンを最初にトリビアが読み上げられた時と、確認 VTR を見た後、八島のりとさんの、補足トリビアを聞いた時とで、どれぐらい押すかを妄想しながらいつも見てました。最初からいきなり18ヘイぐらい押してタモリさんに突っ込まれてみたかったです。めっちゃ流行ったよね、ヘイボタン。みんな持ってたもん、キーホルダーみたいになってるやつ。ヘイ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 って、あれめっちゃ好きだったな、私も。あれ、何歳ぐらいの時なんだろう。小学生ぐらいかな。そんなイメージなんですけど。ねえ。でもなんか、ちっちゃい時のテレビ番組って、なんか、私とかがさ、小学生とか中学生ぐらいの時って、スマホがまだあんまり普及してなかったので、その、メディアっていうものがテレビしかなかった時代だから、本当にテレビばっか見てたんですよ。なのでなんかトリビアの泉とかね、出てみたかったな、私も。へーへーへーってしたかった。はい、続きまして、京都市右京区デルのピエロが決めたのさんからです。僕が芸能人だったら出てみたい番組はフジテレビの料理の鉄人です。一度でいいからお店では感じることのできない、あの独特の緊張感の中で超一流の料理人が本気で作った料理を食べて、美味しゅうございますと言ってみたいです。私だったら何作ってもらおうかな。でも最近私ハンバーグハマってるんですよ。最近朝ごはん絶対ハンバーグです。ここ3日ぐらいずっとハンバーグ食べてます。そう、ふるさと納税でね、ハンバーグを頼んで、今ハンバーグがうちに20個ぐらいあるので、でもなんかその前からハンバーグハマってて、ハンバーガーも好きなんですよ。パテみたいな、ミンチの肉が好きなんです多分私。で今3種類かな、ハンバーグが冷凍庫に入ってるんですけど、それを食べて毎日仕事に行ってます。今日も夜ご飯食べるの忘れちゃったから、すっごい今お腹空いてるんですけど、明日のハンバーグのために今ギッギリまで空腹を保ってます。はい、続きまして、ああ終わりですか。まあまあまあ料理いいよね、そういう料理の番組も。というわけで、それでは今週も最後にこのコーナーをお送りしましょう。今週のワンコとニャンコとその他のペットということで、自慢のペット紹介していきます。東京都江戸川区ケイタンからです。2年ほど前に愛犬のリンクと海に遊びに行った時にたまたま撮れた写真です。リンクが虹を見ているようで、勝手に奇跡的な一枚だと思ってます。かわいい、なに虹見てるの、かわいすぎやろマジで。はい、じゃーん、見えるかな。あー、かわいすぎる。ぷちゃんだね。リンク。リンちゃん、かわいい。リンクって呼んでんのかな。だいたいさ、なんかさ、ワンコ飼ってる人ってさ、リンクだったらさ、リンちゃんとかさ、リッちゃんとかなるじゃん。男の子なんだね。りっくんとかなるんかな。ねえ。はあ、かわいすぎるぜ。続きまして。
宮城県焼き鳥さんからです。うちのチワワリンク7歳です。何何このリンクは何、どっちもリンクってこと。この子はテレビを見るのが好きで、特に3分クッキングの音楽が流れるとじーっとテレビに釘付けです。この写真もテレビを見ている時の様子です。あらー姿勢がいい、かわいすぎる。ねえに見て、これでテレビ見てるらしいっすよ先輩。かわいすぎでしょ。なにリンク、リンク7歳、リンクかわいいね。リンクどっちもリンクもかわいいね。どっちもリンクだよ。あすごいすごいすごい、見て向き合ってるみたいになるよ。かわいい、好き、めっちゃかわいい。もう一枚いけます。はい、26歳バースパースくんからです。僕の家では先日より数日間知り合いのイノブタちゃんを預かることになりました。飼ったことのない動物ですが、尻尾をぴょぴょぴょ振りながらブヒブヒと歩いてる姿が可愛く、ついついレタスあげてしまいます。レタスはマイクロブタだっけ。うちの友達もね、マイクロブタ飼いたい飼いたいでずーっと言ってる。流行りなんですかマイクロブタちゃん。かわいい、すっごいちっちゃいんですよね。でもなんかちっちゃくなくなっちゃう子もいるから、今日なんだろう、かそうかなったら飼えなくなるから、それはそれで問題じゃないですか。ブタちゃんかわいいよね。未だにでも見たことはないな、そのなんか散歩とかさせるっていうじゃないですか。私街中でミニブタ見たことないんですよね。まあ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 可愛いですが、このコーナーではあなたの飼ってるペットの写真をお待ちしてます。ネットなどで拾った予想のペットの写真はお断りです。番組のメールアドレスは乃木坂アットマークオールナイトニッポンドットコム、乃木坂アットマークオールナイトニッポンドットコムです。懸命にペットと書いて送ってきてください。その他この事前ショールーム、あ違う、事前配信のメールはショールームと書いて送ってきてください。あなたからのメールお待ちしてます。それではこの後1時にまたお会いしましょう。またでっ